あとなんかおもろい話あるかな。あー、あるわ。いや、ほんとにこれはもうアホやから絶対に真似したらあかんで。今日動画撮影あるんよね、昼から。うん。だから、もうちょっともう日帰りで帰らんといけんかったから、もう早く帰らんといけんみたいな。で、ちょっと東京で用事があって、その用事済まして、で、帰るかーって言って、で、こう帰ろうと思ったんよ。じゃあ、こう目の前に、UFO キャッチャーがあったんよ。いや、これはやらんとあかんなって思って、で、なんか、簡単に撮れますみたいなキャッチコピー書いてあって、いや、めっちゃいいやんって思ったんよね。で、これはもうめっちゃいいねって思って、UFO キャッチャーに手を出したんよ。で、財布の残金見たら、現金は3000円入ってたんよ。で、まあ1000円ぐらいならやるかって思って、やったんよね。じゃあ、10回で2個取れたんよ、ぬいぐるみ。だまあまあいいじゃん、10回で2個やったら。調子乗ってね、あ、これ全種類集めれるんじゃねと思って、店員さんに、もう取っちゃったから、追加で後ろのぬいぐるみ前に持ってきてもらえませんかって言ったんがミスって、うん。それがミスったんよ。いや、もうあの時にやめとけばよかった。あの後調子乗ったら、そっから残り残金2000円やのに、頑張ってやりすぎて、うん。現金がなくなってしまって、あ、やっちゃったって思って、ちょっと焦りましたね。もう、あ、現金なくなっちゃったじゃんってなって、やべえやべえやべえって思って、もう絶対真似しちゃダメです、ほんとに。もうほんと焦ったわ、マジで。あ、ないやん。ねえじゃん。結局取れた2個やった。1000円でやめとけばよかったんやけどさ、なんか、いや、あんな取れると思わんかったんよ。うん。なんか取れすぎたらダメだな。いや、いけるって思ったよな、1個取れたら。うまいことできとるね。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画と概要欄から本編動画もお楽しみください。ドズル社最高、ドズル社しか勝たん。